こんにちは皆さん。そしてチベットディスピークへようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースを送ります。それでまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王が当選されたモンゴル国の次期大統領に祝意。カナダ議会のチベット人支援連盟はペンバツリン出席大臣とのチベットの日を主催。ペンバツリン出席大臣は中国と対話でチベット問題を相互利益的解決するコミットメント。ワクチン接種事業、インド在住のおよそ 66% のチベット人がワクチン接種終了。スイスチベット議会連盟は計画実行を基礎に議論を行い、チェコ会員は2022年度北京冬季オリンピックをボイコットする決議を可決。全米サミットでチベット自治区におけるたゆみない人権侵害に批判。ダライラマ法王日本代表部事務所は韓国在住のチベット人とのオンライン面会を開催。国連はチベット族、ウイグル族、そして抑留者の強制的臓器売買の犯罪を犯したとして訴え、セーリン大王が共産主義の犠牲者記念館におけるリトレイン儀式に参加。今週金曜日、ダライラマ法王がモンゴル国の大統領選挙で当選されたウクナ・クレスク閣下に祝意を表明しました。モンゴル国を訪問した時の温かい思い出を開講し、ダライラマ法王が大統領がモンゴル国民の希望と願望を実現できることを願いました。今週月曜日、ペンバースリン大臣が初めてカナダチベット議会連盟より主催されたチベットの日というイベントに参加しました。カナダチベット議会連盟がチベットの大義を支持し、CJ の新出席大臣を尊敬するのはそのイベントの目的でした。イベントの中で中道政策をはじめ、中国とチベット間の対話、そしてチベット相互入国法について議論されました。Our idea is to introduce this, to realize, to optimize on the potential that we have of Tibetans around 25 different countries speaking the language, understanding the system, and working with leaders in those countries. So that will be a large Tibet advocacy campaign, Tibet advocacy group. 出席大臣は政権が優先している国際的チベット支援活動のビジョンについて語りました。会議の中でアリフ・ヴィラニカナダ議員と他の4人の議員が、すなわちガーネット・ジーズ、ジェームス・マロニー、ラリー・バグナル、ダビッド・スイート、ヌルプチリン、ワシントン DC ダライラマ法王大王部事務所、そしてカナダ全国を焦点とする多数の NGO 団体の代表らも参列でした。議員ら全員がチベット問題を迅速に解決するため、出席大臣と連携していくことを保証しました。ワシントンポストのジャーナリストであるジョシュ・ローギンのインタビューに応じて、ペンバースリン大臣は対話により中国とチベット間相互利益及び平和な解決へ再度確認しました。中断中の中国との対話を再開するため、迅速な行動を取ることを約束し、出席大臣は国際レベルでチベットの活動を強化する方針について語りました。I'm willing to explore all kinds of channels to reach out to the Chinese government. So it's quite early to talk about specific strategies or specific mention about specific channels that we may have or might look forward to have. But definitely we will be trying to seek a lasting, mutually beneficial, non-violent solution to the Tibet issue through the third way, as Karl calls it, or the middle way, as Buddhist calls it, or the Tibetans calls it, the middle way path or the middle way approach. このインタビューはアメリカ合衆国の全米民主基金より開催され、ペンバースリン氏が出席大臣として初回の公式インタビューでした。今週木曜日で公開された最新ニュースには、インドに点在する入植地に住む約3万5千人のチベット人が
新型コロナウイルスワクチン接種を受けたというのは、インド在住のチベット人全人口の 66% に達したものです。そのうち約 39.80% のチベット人がワクチン接種の第一本の投与量を受け、残りの 26.30% はおすすめに該当する日本の投与量を受けることに成功したことが分かりました。また、ネパールの場合においては、1437人のチベット人がワクチン接種を受けた。その中、15.92% の人が第一本の投与量を注射できた一方、5.18% の人はおすすめの投与量を注射したことになりました。CCA を先頭に多数のチベット仏教僧院、主要な NGO、そして多くの個人らもインドやネパールに点在するチベット人の学校、入植地、僧院、インドの大都会で多種多面な苦難に直面している大学生などを対象に行われたワクチン接種取り組みのため寄付してきました。就任後、弁罰林大臣はオンラインにより41カ所余りものチベット人入植地を管轄されるチベットの居住地域の代表らとの面会の一連で出席し、インドやネパールにおけるチベット人入植地のワクチン接種取り組みの現状を見直している最中です。強制的に臓器売買の報告者へ真剣に懸念を表し、16人の国連専門らが国際人権仕掛けによる実習的なモニターを強化させるように中国当局に訴えています。記者会見によりますと、こうした中国により強制的臓器売買はチベット族、ウイグル族、法輪功実行者、イスラム信仰者、クリスト信仰者、そして何度も勝手に逮捕された他の抑留者などを狙いにした犯罪を犯し続けていることを明確しました。なお、専門家らが血液検査かつ通知された許可なしの超音波及び X 線の臓器審査に強制的に従った抑留者からもらった信頼できる情報へ非常に注意されていると述べました。それに加えて562ページの判決文により、交流家の秘密な司教は臓器売買の犠牲者ともいる疑いを交流に入れて中国当局に訴えています。ジャネーブ・ダライラマ法王大王部事務所は中国に対しては国際人権の実習的モニターのアクセス強化を含む国連専門家らの請求に応じるように訴えています。スイスチベット議会新連盟がスイス議会の進行中の夏季セッションの副業でチベットを中心に計画実行を議論するために集まり、拒まれたチベット人難民請求者及びチベットにおける全面的現状を含む大幅な事情について議論しました。議員らがチベットやチベット人への断続的支援を確保した上、北京に開催される2022年度の冬季オリンピックの外交的排斥を固める請願書に署名しました。この議会の参列者のみんなは、連盟の共催者であるファビアン・モリナ、ニコラス・ワルダ、ニック・ガゲリははじめ、メンバーらのクリスティン・バデルシェ、パリスカ・ヘイモ、マルティナ・ムンズ、マリエナ・フェラー、トーマス・ブチュリ、出席スイスチベット友好協会、タシ・シチェさん、出席欧州チベット人青春協会、そして数人の CCA 役員、ジョネーブ・ダライラマ法王大王部事務所でした。2021年度の夏季セッションは5月31日に開始して6月18日に終了する予定だと分かりました。先週木曜日、チェコ下院は中国がチベット人、ウイグル人などに対して酷すぎる人権侵害を犯すことで、北京で開催される2022年度冬季オリンピックをボイコットするよう2021年6月10日政府に呼びかける議決を可決しました。この議決は外務
防衛安全委員会に強化され、パウエル・フィッシャル議長、上院議員が上院に提出しました。なお、議決は2008年度の北京オリンピックの失敗した中国のコミットメントも報告した以外、中国共産党による人権への義務付けを評価するとともに、国連機関でこれらの課題をだんだん体系的に上げるように政府へ訴えかけました。今週火曜日、ブラッセル首都で、米国及び欧州議会はチベットにおける断続的人権侵害へ共有している懸念も訴えられ、いずれも中国に対しては強度、競争、そして全身的争いの諸要素を含む幅広い分野でしっかりと相談、連携していく意向を表示しました。チャールズ・ミシェル議長、欧州評議会、そしてウルスラ・ワンデラ・レアン議長、欧州委員会は欧州議会を代表した一方、バイデン大統領はアメリカ合衆国を代表してきました。これは2014年以来初めての欧米サミットとなり、次期米大統領の4年ぶりとなる訪問だとは明らかにしました。先週土曜日、ダライラマ法王日本代表部事務所のセワンギャルブ・アリア代表はオンラインによって韓国在住のチベット人コミュニティと面談しました。代表はチベットの文化とアイデンティティと一体性を守り、大義を忘れないことの重要さについて語りました。アリア代表は韓国政府、議会と国民と関係を構築ため、在韓国チベット人コミュニティを創設することを上言しました。またアリア代表はCHA財務省と相談して、韓国に在住しているチベット人がグリーンブックの実習的寄付を順調に収集する方法を定めることについて語りました。先週金曜日、ワシントン代表部事務所のヌルプツィリン代表は、共産犠牲記念館財団が催された第14回の偲ぶ会に参加しました。毎年6月、財団がロナルド・レーゲン大統領のブランデンブルック門演説の記念日をきっかけに、世界中で共産主義政権による億人以上の犠牲者を備える記念日を主催し、自由の勝った場で自由を祝い、かつ共産なしの自由な世界を追求する一方前進の儀式でもあると多くは見なされています。今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。